んにちは、こんばんは。なんか今日めっちゃ右目が痛い。髪切ってない。ここに後ろにいます。右目外したらやばい。外したいけど、こうやって目玉親父みたいに取り出したいけど、ちょっと待ってね。あ、ドロップ入れたのに最悪。せっかくドロップ入れたのに最初からになった。こんばんは。バイク乗ってるから音声伸び、ブーンブーン。右目がちょっと大きくなっている気がします。腫れた目腫れた。そう、ちょっといつもと違う場所。もうご飯食べました。あれかも、ライティングとかのあれでちょっと大人っぽく見えてるかも。あと髪をまとめてる今。昨日たくさん構ってくれてありがとう。最高に幸せです。いやもうむしろマジいてくれてありがとう。ほんとあんなにも気まずい公演はなくて、私にとっても気まずいし、多分ピョンズにとっても気まずかったんじゃないかなって思うんですけどね。気まずかったですよね本当に。なんかでもむしろもうこれで行こうみたいな感じ。もうなんか気まずいで行こうみたいな、そうっていう気持ちで行きました。なんならむしろみんなもなんかピンクと白だったからサイリウム、なんか逆に良かった説ない？なんかハルピョンの色にしてても、そうピンクと白じゃなくて、マホちゃんは薄ピンクと白なんですよ。私はピンクと白なんですよ。そうだから一緒だったから、もうむしろほぼ一緒だから、むしろなんか紛れれるみたいな。ありますよね、ほぼ一緒だったから紛れれる説。直吉さんハートありがとうございます。今移動中、車の中で大音量で聞いてます。わあ。眠いのと右目が痛いのと、大人っぽい。大人だもん、もう22だもん。本当に
車で大音量だと選挙カーみたいになりますか。さすがにそこまでじゃない。それで窓開けてたらあれかもだけど、みんないつの間にか大人、あ、多分今日だけだよこの感じ。大人っぽいって言われてるの今日だけだと思う。ライトとか前髪の毛まとめてる感じとか、そう、明日になれば元通り。なんか昨日めっちゃ気まずかったんですけど、なんかあの普通にね公演終わって普通にいたら、普通にいたらとか言って普通にいたらあのめっちゃ駅に乃木坂さんのファンの方がめっちゃいて、そうめっちゃ気まずかった。なんかまあもちろんあなたたちが私のことを知っているとは思いませんけど、だとしてもこちらは気まずいですよみたいな顔して歩いていました。もちろんあなたたちが私のことなど知っているはずはありませんとは思いますけれども、とっても気まずいんですよ私今って顔して歩きました。はい、そうね、今卒コンアシュさんめっちゃ好き、顔の小ささ尊敬。ゆうぴょんさんハートありがとうございます。釣りましょう、よいしょ。絶対知られてない乃木坂さんのファンの方、どうしても君が好きだ。動員数エグそう。お日様ですが AKB はハルピョン推し、ありがとうございます、嬉しい。いつも可愛くてすごい、みんながハルピョンのことをキラキラさせてくれているからだよ、ありがとう。めっちゃ棒読み。あ、なんかあの皆さんにありがとうって言いたいんですけど、あの昨日インスタで、まあ、まだの方は全然今からやってくださいって感じなんですけど、めっちゃおもろい。昨日インスタで春ぴょんの好きなところっていうのを送ってくださいってストーリーに載っけて、そう昨日の夜見てたんですけど、みんなありがとう。なんかねオカリナから帰ってきてた存在。ありがとう岡田里奈、ありがとう。
バリナから帰ってきてた。これで結構あれをみんなからの気持ちという気持ちじゃないけど、なんて言うんですか、このみんなからたくさんいただいたことで頑張れそう。一言で言い表せれない。書くの楽しかった、ありがとう。お話し会で伝えたいけど、ハルピを目の前にすると可愛さに圧倒されてうまく話せない。話してほしい、話していっぱい。マックミックさん、ハートありがとうございます。いや全然、なんか辛いことでもあった、だってなんかめっちゃ決定的にこれが嫌でしたみたいなことは全然なくて、そうそういうことじゃないんだね。で、なんか画像でも何人か届けてくれてて面白かったです、ありがとう。画像なんかね、画像でなんか送れるんですよね、どうやって送ったのか知らないけど、今見てる、みんなから来てるやつ。オフィシャルショップ行ってくる、行ってらっしゃい。ぜひオンラインお話し会受付中なので、皆さん花って言われる、結構花っていうコメントめっちゃいるんですよね。これを見るの別に顔のパートで言ってくれってわけじゃなかったよ。なんかね、面白い回答、他に面白いっていうか、ダイソー好きなところって言ったことないけど、ダイソー好きって
ダイソー好きって言ったことないけど、まあ好きだけどね。うん、嫌いではないけどね別に。でも言ったことないよ、うん、でもやっぱりあれですね、結構ダンスとかアイドルしてるところとか、アイドルの姿、アイドルパフォーマンスとか、顔はありましたやっぱ。ファン思いなところも多かった。確かに。待って、ハルピョン前髪切ったってコメントある。やばい、すごすぎ。え、気づいてくれたの？待って、切った、この人すごすぎ。このインスタのアカウントの持ち主誰だろう。え、マジでほんとこんだけしか切ってない。ほんとなんかちょっと伸びてたところをちょっとだけ切ってほしいですっていうのをメイクさんにお願いしたのと、あと触覚をちょっとだけ切っていただきたいなって思って、そう、時間があったらでいいんで全然みたいな話したら、昨日客入れ押したじゃないですか。そう、それで時間ができたから切ってもらえた。そう、客入れが押したから切ってもらいました。むしろありがとうって感じ。三姉妹の末っ子。待って、私3人目いないんだけど。オフィシャルショップ入ったら第7再販第2次申し込みってあったから横浜最終枠買いました。ありがとうございます、嬉しい、ありがとう。なんか一応マネージャーさんを通して、その今残りわずかの部とかを聞いているので、またそれがね出次第ちょっとおすすめは作ろうかなって思ってるんですけど、前回の感じで行くと7月8日の3部だっけ、え違う、7月3日の8部、え何でしたっけ、7月8日の7部でしたっけか、どっかが売り切れ、残りわずかまで、残りわずかみたいな感じだったので。はい、ぜひ。お願いします。そうなんですよね、再販の早めにいただきたいんですけれど、とりあえず7月何日だっけ、7月8日の3部オンラインが一番売り切れ近い、マジかみたいな感じだったので、そこかな、お願いします。今日なんか目がキュルキュルしてる、ライトが強いからだと思う。売り切れ、ん？残りわずかまでマジかみたいな感じ。だから7月8日の3部オンライン
待ってます。あのさっきのインスタのストーリーの話聞いて、え待ってみたいな、自分そんなの知らないよって思った方はぜひ今からでもいいんで、ハルピョンの好きなところをストーリーにぜひ乗っけてください。あ増えた、ちょっと増えた。声眠そう、眠い。最終日の横浜真夏で暑いから買うか迷ってたんですけど、汗だくでもいいですか？めっちゃウケる。あの みんな汗だくだから私も汗だくだし、みんなも汗だくだから、もう気にしないで。私も汗だく、なるべく薄い格好しよう、お互い。ほんとなるべく布少なめで、キャッ、はい、そうなんですよね。どんぐらい、なんかでも意外とさ、会場広いから涼しそう、場所的には。めっちゃ眠くなってきちゃったやばい。待って待って、レインボースター、今じゃない、あ今じゃない、イベントの時に投げてほしいの、今じゃないんだよ、お願いやめて。しかもいっぱい、しかも1個とかじゃなくていっぱい。リバーストップさん、姫ありがとうございます。いや、イベントはね、ない、まだ決まってない。でも、その時まで撮っといてほしい、うん、せっかくの2000ポイント。しかも 1.2 倍だから、気持ちだけもらっとく。ありがとう。アシュラさん、ハートありがとうございます。この前の横浜、1日目と2日目で剥がしのシビアさが違ったと聞きました。え、なんか私も思いました。てかマジでレーンによって違うのだけは本当にやめてほしくて、なんか私のレーンの人めっちゃ厳しくて、なんか赤い線みたいな下にあるんですけど、それちょっとでもはみ出したらもうなんかすいません、はみ出さないでくださいみたいなめっちゃ言ってたんですけど、なんか隣のレーンはなんか全然その柵のもうほんとすぐここでもよくてみたいな、そう全然柵触ってたみたいな話も聞いたりとか、そうしてて、えなんかマジで、でもみんなだってさ疲れてるからさ柵に寄しかかりたいじゃないですか。
だからだったらもうなんかその赤い線のところに柵を置けばいいのにって思いました。うん、本当に。え、だったらその赤い線のところにさ柵を置けばいいやんみたいな。なんか本当人によって全然違くて、そのなんか休憩、途中休憩みたいなので休憩しに来られた、休憩しに行かれたんですよ、そのめっちゃ厳しかった方が。そしたらその後からすごいなんかゆるゆるのゆる子ちゃんみたいになって、あ、すごいすごい ゆるくて全然もう私のレーンでも柵触れますみたいな感じだったんですね。そう、ただそれはやっぱりなんて言うんだろう、レーンによって満足度の違いとか、なんかその剥がしの方のせいでって言ったらちょっと言葉があれかもしれないんですけど、剥がしの方の対応で私のレーンにもじゃあ行くのやめるとか、別に私のレーンだけじゃなくてその他のメンバーのレーンに行くのやめるって思わない方が、思う方がいなくはないと思うので、なんかできるだけ一緒の感じにしてほしいなって思いました。はい、うん寝ながら喋ってた。ね、そう。え、だからその全員だったら全員ちゃん、なんて言うんだろうな、なんかなんて言うんだろう、そう、基準がバラバラなのが良くないなって思ってて、なんかその方のなんか対応でハルピョンのレーンは良かったとかハルピョンのレーンは悪かったってなんか思われるのが嫌。なんかそれって私の対応じゃなくないみたいな。そう、なんかだったらその 全員ちゃんとなんかちゃんとしてほしいというか、そう、みんな同じ対応にしてほしいなっていうのは思ってて、だってハルピョンのレーンの剥がしの人なんかあんま良くなかったから、じゃあ今ハルピョンのレーンの剣もうなんかあと10枚持ってるけどこれ別のメンバーにおしまししようって思うこともできるわけじゃないですか。それってハルピョンが悪いわけじゃないのにさ、なんかえーってなるじゃん。まあ皆さんが気をつけるのが一番のことには変わりないんですけど、そうだね、でもやっぱそれはあるなって思いました。私自身がなんか
眠い。だから厳しいなら厳しいでいいんですよ別に。その私は厳しいから嫌だって言ってるわけじゃなくて、そういうことじゃなくって、その全員統一してほしいなっていう気持ち。そうなんだよね、せっかく喋ってるのにさ、推しと楽しい時間なのにさ、なんか「あ、すいません柵に触らないでください」って言われるだけでさ、それで1秒2秒使っちゃうわけじゃないですか。そうだから、なんだろう、まあもちろんみんなが気をつけるべきっていうのはそうなんですけど、いやなんか剥がしがって、そのなんて言うんだろう、剥がしが不公平ってわけじゃなくって、そう剥がしが不公平ってわけじゃなくって、そのなんか線出る出ない、柵に触る触らないとか、そこですね。そう。そこかな。だからだったら柵をそのじゃあ赤い線のところに置けばいい話だなっていうのは思ったし、それで改善できるんだったらそれじゃんって思ったし、なんか。なんかだからね、なんて言ったらいいんだろう、まあもちろん赤い線出ない、柵に触らない、これがこれをみんなが守れればもう一番なんですけど、そうこれをみんなが守るっていうのが一番なんだから、私がさなんか書けばいいんだろうね、そのここから出ないでくださいとか、柵は触っちゃダメだよみたいなのを書いたらいいのかな、てかダメなのかな、その柵だって距離は一緒じゃん、むずい。だから厳しいことが良くないって言ってるわけじゃない、
厳しいことが良くないって言ってるわけじゃなくて、もっと、うん、それが正しいんだけどね。まあ実際厳しいことが正しいんだけど、いやでも私もそういうことが思うんですよね。あるんですよ私自身も。なんかその立ち位置とかで、そのこの間あったのは、私はちゃんと番号に立ってたのね。そうでもその曲を結構何回もやってるメンバーで、その結構もう割とそこのポジションずっとやってるメンバーっていうか、もうそこがその人のポジションみたいなメンバーの子が、そのまあ間違えて覚えてるのか、そのなんて言うんだろう、その時の感覚とかここら辺の場所っていう感覚で覚えてるのかわからないんだけれども、そのポジションが全く真かぶりだった時があったの。でも私はそのポジションにいたし、そう番号が合ってるのは私自身だったんですけど、でもやっぱそのメンバーは全く、あ、練習の時ね、これレッスンの時ね、そう、そのメンバーはもうそのポジションをずっとやってるから、スタッフさんはそのメンバーが正しいって思うわけじゃないですか。そうだから橋本ちゃんちょっとそこのポジション違ったんだけどって、そう怒られてそうでも私はそのポジションにちゃんと何番に入ってて合ってて、でなんかその私はここの番号なんですけどっていう話をしたらして、その前にいたメンバーがもし違うかもしれないですって言ったら、へーって言われてそうもうだからうん気まずいと思って、私はなんかそれこそ結構なんて言うんだろう、いろんな子がその曲をやったことある曲だったから、なんか私はこの曲覚えていかなきゃ、やっぱいろんなメンバーに、なんかみんなが初めましての曲だったらさ、まださなんかみんなでよしって感じだったけど、結構やったことあるメンバーがいるから、なんかちゃんと覚えていかないとっていう意識もすごく高かったし、他の曲に比べたりとかしたら、だからここの番号絶対もう番号ここ番号ここ番号ここっていうのちゃんと覚えていったら間違えてるよって言われて、ってなって、ってなって、うんってなりましたそうそうなんですよね。でもまあ確かに旗から見たらその前のメンバーにかぶって私の顔が見えなかった場合で、ずっとそこの曲のポジションをやったことがあるメンバーが前にいた場合、私が間違えてるって思うのは当然のことで、そうだから別に なんて言うんだろう、だから私自身もそこが正しいって、このポジションが正しいって思わずに、確かにリハの時に思ってたんですよ、なんか被ってるなーっていうのは思ってたんですけど、でもやっぱ何回もやったことあるポジションのあれだったか言えなかったから、そのリハの時に言っとけば私もそこでスタッフさんに言われることはなかったかもしれないんですけど、そうだから難しいですよねもう難しいですよね本当。まあただそれに関しては私自身他のリハの時に言っとけばよかったなっていうのはあったから、そうちょっとそこはそうだなって思ったのと同時に、まあ私がなんだろう、なんかじゃあ例えばこのメンバーって絶対間違えないよねみたいなメンバーっているじゃないですか、でもよく間違えるかもしれないよねみたいなメンバーもいるじゃん。多分私はどちらかというと後者かもしれないんですよ、そうスタッフさんからしたらね。だからそれをそうじゃなくて私が前者になればいい話で、そう本番は合ってるんだけど、やっぱ練習はなかなか覚えられないことが多くて間違えちゃうこととかがあったりとかするから、
私が前者になればいいだけの話なので。いやもちろんその B 公演とかはもう前者ですよ。そう B 公演8公演とかは前者だったんですけど、そのそれこそこの間のコンサートとか、そのなんかなんて言うんだろう、新しい曲ってなると振り覚えが遅いから、そう振り覚えが遅い分その振り起こしをしていくんだけれども、その振り起こしが間違ってることもあるから、そうだから難しいめっちゃ難しい。あもう一回確認してみますが正解かも、言い返されて注意したスタッフさんが気まずかったんで、あもう一回か、あ、まち、あもしかしたらそうだったかもしれません、すいませんもう一回確認します。でも私多分もう一回確認した後言えないんですよね、そのもしその 前にいたメンバーが間違ってたとしても私言えないの、人になんかそれ違うかもしれませんみたいなそう私言える人じゃないじゃん。カズさんハートありがとうございます、ありがとう、うん、だから言えないんですよね、言いたいけどなんか言えないんです。後輩でもはい誰になんかなんて言うんだろう、そのうーん、いや言えないな仲良くても言えない、うん、なんか言えないんですよね言いたいことがあるんだよそう本当にそう、でもこの間なんか先生がいたら言えます、言えるっていうか、その先生に聞く感じで、あすいませんみたいな、こっちの振り、あの直接ね、こっちの振りってなんかこっちでしたっけこっちでしたっけって先生に聞いてるふりして、その先生があこっちだよっていうのを、先生の方が声が大きいからそうやって伝えてくれるからそうそれでちょっと耳傾けといてもらうそうそれはできます、先生に聞く、でもしかしたら自分が間違ってるかもしれないし、まあまあ、うん、そう言えないんだよね。でも北里浩平さんハートありがとうございます。そうだからダンスの先生にすいませんここってみたいなここってグーでしたっけパーでしたっけ、私はグーって習ってるし、映像もグーだったしずっとグーでやってたけどその一緒に踊ったメンバーがパーだったとしたら、すいませんここってあれグーでしたっけパーでしたっけどっちでしたっけって聞いてそうマジで最低、ほんとずるい、ずるい人のやり方でも言えないんですよね、聞けない、そう知らないふりをして、なんか私が知らないって思う、私が間違ってるかもしれない、私が知らないっていうふりをして、そう聞く。でもこれは先生が、ダンスの先生がいないと成り立たないやつだから、そう困るんですよね、うん、そうなのそうなの、それがないと言えない、合わせるのも大事だけど、最近ハルピョンらしいパフォーマンスを追求しててもいい気がしてる。なんかまあそれこそネモハモとか
離れていてもとか、あと何踊ったっけ、まあ、なんかコンサートとか、なんかそういうなんていうんですかね、うん、まあ公演とコンサートは違うって言ってるわけじゃないけれども、ただなんていうんだろう、その私自身もなんかキモいぐらいゴリゴリにやる曲とかを、なんかささめ焼きリグレットみたいに、そうなんかキモいぐらいギリギリにゴリゴリにやる曲みたいなのをやるのもなんかあれだけにしてます、公演だけにしてます、基本的には。まあ、もちろん大箱のコンサートだったら自分が一番目立ってやらなきゃみたいな気持ちでやってるから、なんかウェイって感じでやるんですけど、でもうん、それこそさっきの離れていてもとか根も葉もとかは、まあ根も葉もはもう必死だったからあれだし、離れていても、まあ、割とバラード調だったからあれなんだけど、そのビンゴのビンゴネオの収録の時とかはなるべく、そのあと失恋ありがとうか、そうなるべくそのアイドルっぽい指先とかの使い方は忘れずに、でもなんかもうへーみたいなやるんじゃなくて、そうなんかゴリゴリにやらずに、なんかそのなんて言うんですかね、だからそうです、だから結構いろんな人に言われるのは、なんかあの本田警察と一緒に出たらめっちゃ怒られそうみたいな、揃ってなさすぎって言われそうみたいなそう、でもいやもうどっちがでもいいんですかね。私はその振りをキレキレにやってるだけなんですけど、キレキレっていうかその全力でやってるんですと、まあふわっとじゃないけど、まあ、正確にじゃないけど、なんて言うんだろう、なんか、まあ、その子にとっての全力なのかもしれないっていうのはもちろんあるからっていうのはあるけれども、だって私だって私にとっての全力はここまでしか足上がらないけど、そのこの人にとっての全力はここまで足上がりますとか言われたら、いやそこまで足上げろなんて無理ですよって感じだよ。まあ、できる、だから本当さっきも言った通り公演とかではゴリゴリ全力でやりますよって感じ、うん、なんかそれこそ、いやまあね、お前何喋ってんだよっていうのを今から禁句でお願いしたいんですけど、それこそじゃあ選抜にもしもハルピョンがもしもね入れたとした時に、その歌番組でキレキレにやってたら顔映んないじゃないですか、キレキレゴリゴリにやってたら、そうなんかもう髪の毛ふわーんみたいにやってたら顔映んない、そん時はちゃんと顔重視でやりますけれども、まあでもさっきも言ったようにその指の手先の感じとかは大事にしてやるんですけどって感じ。まあ、もしもの話ね、でもさ少なくともさ怒られてないし一個もうん、なんかもっと揃えるように踊ってくださいって怒られたこと一回もないし、それを言われたら直すけど、なんならファンの方からめっちゃ褒めてもらえるし、今日のパフォーマンス良かったよって言ってもらえるし、そうだからいやって感じフ
まあ、もちろん言われたら直しますよ。そりゃ言われて、いいや、ファンの人に褒めてもらえるし、いいやって言って直さないのはやばい。言われたら直しますけど、やっぱあのリグレットのゴリゴリの感じは自分でもなんかもうすっきりする、マジ爽快感みたいな感じなので、ほんと楽しいです。まあ、だからアウトオブはね、多分合ってなかったと思う。アウトオブってそうじゃ、そっちじゃない、しっかり揃えてください、ここの角度は 35.4 度とかそういう K-POP ってそういう系じゃない、だから合ってなかったんだと思う。しょうがない。でもめっちゃ言われる、なんかアウトオブの話になった時に、いや落ちたんですよねって話したら、ああまあハルピョンさんはみたいな、そう橋本さんはみたいな、あれですもんねって、もうアイドルダンスだから多分そのコンセプトとかがすごい多分違ったんだと思いますみたいな。子さんの友達が久しぶりに劇場で見て、ハルピョンを見て、この子選抜じゃないのと驚いてた。え、それいつの公演ですかそれいつのどの公演ですかね。嬉しい嬉しい。もっと昔から AKB にいたらよかった。でもごめん、年齢的に年齢的に無理。パンダさんハートありがとうございます。私も年齢的に言ったら、でもキアラさん同い年だから15期さんはもう応募できたんですよね、一応ギリギリ。そうそうなんですよね。最初から出るな、え、それはやだ。だって地上波映りたいじゃんだって地上波映りたかったじゃんそうです、ごめん、欲望そっちだった、うん、そう15期さんにはまあ受かんなかったかもしれないけれども、その年齢的には入れました。ただやっぱ8で良かったなっていうのは思ってて、8でというか8が良かったというか、8最高っていう気持ちはマジであって、本当にドル明け公演、へえ嬉しい。そう、え、だって絶対さ出なかったらさ、みんな絶対さピョンズのみんなね、ピョンズのみんなね、絶対ハーピョンがさ辞退しますって言ったらさ、はぁ？って言ってたでしょもうわかるもん。いや別にみんなが出ろって言ったから出たわけじゃないけれども、私もね自分が出たいって思ったし、その本当なんて言うんだろう、もう本当あのインタビューで使われた通り、本当に自分がここで動かないといけないって思ったからあれだけどいやお前自分から選抜入りたいとかなんかいろいろなんかいろんなチャンス欲しいとか言ってるくせに、お前地上波出ないんかいって絶対絶対なんかおずってなってたってそうだから、うん、まあ別にみんなが出てほしい、なんていうの、みんなが怒るから出たわけでもないから、それはそれでいいんだけど、そうそうそう。大政さん、姫ありがとう、哲也さんハートありがとう、ありがとうございます。まあでも本当にしっかりとインタビューを、まあすごいなんか悔しくなさそうな人みたいなインタビューのあれにはなってしまったんですけれども、でもやっぱねメンバーがね周りにいたんですね、あのインタビュー受けた時。だからそこでなんか自分の感情を出すのがすごい苦手で、なんかあれを多分あのそれこそみずみんとかなるちゃんとかがその一番最初の面談みたいなところで本当
対大人、1対1の大人でやってたら、あの多分めっちゃ号泣してたかもしれないけどそう、周りにめっちゃいろんなメンバーがいる中でなんか自分の感情を出すのがすごく苦手だったので、でもアイドル的に、アイドル的にはっていうか番組的には絶対に出してほしいじゃないですか、もっとその悔しいって気持ちを。そう分かってるんですけど、でも苦手なんです、すごいすごい苦手なんですよ本当に。だからもうあそこはもう自分の気持ちをとにかく冷静に冷静に行こうっていうのが勝っちゃった。そう、まあでも結果使われたので OK です結果使われたので OK です、丸、大丈夫、イエイもうすぐお誕生日なんですね。そうです、もうすぐお誕生日、私は、今日がやば、あと1週間だよ誕生日まで。みんな、なんかハッシュタグ作ればよかった、橋本春奈生誕祭、生誕祭なんだろう、カウントダウン、今からでも間に合う、あと何日、遅っ、ギリギリすぎる、うん、カウントダウンすればよかった。マジもう23なんですけどどうしましょう、もう23歳なんですけど私、やばどうしよう、まあどうもしないですけど、本当になんかもう最近マジで、まあいろんなメンバーとかと、まあそれこそ話す機会とか、まあ卒業したメンバーとかと話す機会もあるけれども、やっぱ自分って何が一番やりたいんだろうっていうのは言われるんですよ。何一番やりたいのっていうか、なんか何、なんかどうすんのみたいな話はやっぱそりゃさね、するじゃないですか、結構最近あの卒業していくメンバーが多い中で、でまあ卒業したメンバーとかと話してる時に、でもアイドルやってるのが楽しいんだよねって話したら、ステージ立ってるのが楽しいんだよねって、ほんとこの間の公演も楽しくてさって話したら、うん、まだいいなって言われましたはい、すいません、ごめんなさい、いや、やめる子は楽しくなくなったわけじゃないと思いますよ、本当に別のやりたいことを見つけたっていうのが多分一番のあれだと思うし、うん、そうだから私もやりたいことを見つけたらっていう気持ちではいるんですけど、今はマジもうアイドルが楽しすぎる、やりたい一生みたいな感じ。22と23の響き違います、私は23と24が違うなっていうのをこの間真帆ちゃんの生誕祭をこうやって見てて思ってて、ああもう真帆ちゃんも23なんだ、でも意外と23なんだな、でもあと半年後には24って大人だよな、待って私ももうすぐじゃねみたいな、そう真帆ちゃんの生誕祭をやりながら私すごい自分の中ですごいめっちゃ考えちゃっててそう、でも多分これが24歳になった時に、いや27と26ってすごいよな、差あるよなって、同じこと考えてるんですよ絶対。そうだから今がそうなだけであってって感じ。そうそうそう。
まあでも別に私はここのこのここにさネームプレートでさ20何歳ってさ出して歩く外歩くわけじゃないんでいいんです。何歳までが同年代だと思いますか。もう老若男女、あ、老って言ってる時点でダメもう今生きてる人間すべて同世代だってさ、考えてみ、この地球ってさ今さもうすでにさこうなんて言うんだろうね、西暦元年からさ今2000何年ってわけでしょ。で考えてみ、もうすごいんですよ、何億年の歴史があると思って、この世界にはその中のたった数百年、もう同世代じゃんはい、ありがとうございます。そうです、だから私もみんなも同世代、ありがとう。いやさすがに同世代っしょ、うん、やべえよ、ワンチャン織田信長とかも同世代、ワンチャンね。そうだって、ここの歴史を考えてみ、地球の規模、うん、同世代じゃん。同じ時代を生きてる、それがきっと青春かも。ともゆきさんハートありがとうございます。そう、ためではない、ためではないけど同世代ってだけ、うん、ためではないよためだと私とみんなはためじゃない、ごめん急に現実、ごめん急に現実、私とみんなはためじゃないそう、おもろ急におもろ、いや秋元先生も同世代です、はい、この世界を生きている人類皆同世代、なんかステージに立つと気づいたら怪我が増えてるんですよねそう、うん、でもなんでできた怪我かわかる、これはこれは多分アイドルの夜明け公演のオープニングの衣装で、あの靴を皮膚挟みましたね、はい、あ痛くないんで大丈夫です、全然、そう怪我？あざ？そうあざ。
エンドレッドさん、ハートありがとうございます。そう、私ウサギ年じゃない。え、ウサギ年じゃなくてもよくない？歴代ウサギ3羽飼ってんだけど、どう？どういける？ピョンいける？楽しかったな、ピョンいじり。あれはあれで、危ない。今めっちゃいとこの名前言おうとした。いとこのなんか、なんていうの、名前のなんていうの、あだ名みたいなの言おうとした。だからハルピョンみたいなことを言おうとした。危ない。そう、うちのいとこはうさぎ年一人います。2000年は20世紀ですよ、みんなと同じ。20世紀少年、20世紀美少女。やばい、美つけちゃったごめん、勝手に美しくしたわ。20世紀少女。勝手に美しくした、ごめん、マジでごめん、マジでごめん。あれ、2000年は19世紀。え、プラス1でしょ。違う、1901年から2000年が20世紀ですよね。プラス1だから20世紀ですよね。今21世紀。え、だから同世代なんだよ、みんなと私。ほんまに眠くなってきちゃった。風呂入って寝よ。分かんない、私よりさ、私より年下の方もいるかもしんないけど、今ここに。だから、いや、自分は21世紀生まれなんでって言われるかもしんないけど、そうね、服部とかセリちゃんとかは一つ下、一つ下とか21世紀です。眠くなってきた俺。あと、じゃあ15分になったらランキング読みます。え、下尾美優ちゃんはマジちゃんと21世紀。はい、一個下なんで。こう見えて私の方が年上なんでありえんよね、マジで。ハルピョンよりハットリ、うん、ハルピョンがハットリより年上のイメージがない。え、マジでそう。チューブ誰、私チューブの年上先輩ですからね、一番。実は、実はゆいよりも一個下。なんかでもうちらの年の代の方がなんかその身長が伸びなかった。まあね、あの北海道の方とかそう、ね、いや別に名前言ってないですから。はい、セナタンは一個下、二つ下、二つ下じゃない、一個下だ、一個下のね。青チェックとかエモいなと思って、青チェックとか好きだなと思って投票したんですけど、ただ桜チェックの衣装が私の
衣装の形なんですよ。そう、6個ぐらいあの衣装の形桜チェックあって、6個か7個か分かんない、8個か分かんないけど、4、5、6個、7個、8個ぐらいいい形のセあれがあるんですけど、桜チェックは私の形なんですよ。だからぜひ桜チェックハルピョンだよっていうのでゲットしてほしいなっていうのは思います。あ、15分になった。ラッキーグ読むよ。さっきより眠くないけど、もういつ寝ても寝れるから寝よ。ほら行って寝ます。ちょっと今日は疲れちゃった。行きます。1位岩潤さんありがとうございます。2位トシさんありがとうございます。3位アシュラアットピョンズさんありがとうございます。4位うわごめんなさいね。4位ネバーストップアット月末のオンラインまでに話題作りまくるぜーさんありがとうございます。5位サプライズレバーさんありがとうございます。6位直吉さんありがとうございます。7位ともゆきさんありがとうございます。8位黒岸さんありがとうございます。9位すみちゃんアット2さんありがとうございます。10位マックミックさんありがとうございます。11位ツッチーさんありがとうございます。12位クジナダイゴさんありがとうございます。そして今日は7778、惜しい、あと1引けば7777だったのに。ということで77位の方、ラッキーセブン、ラッキーセブンジュリさんありがとうございます。ありがとうございました。ということで、最後にキャッチフレーズ、やめたいよ。あ、人数増えた、7900人になっちゃった、ありがとう。最後にキャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、ウサギのようにピョンピョン飛び跳ねるのは春、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで7910人の皆さんにきっと期待がお届けしちゃう、富山県代表ハルピョンこと橋本春奈でした。それでは皆さんまた明日、明日も夜配信するので見てください。おやすみ、バイバイ、もう眠いからいっぱい寝ましょう。おやすみなさい。